にちは、ワンラーレンタカーの坂田源太です。本日は青森県八戸市26日町にあります蓬莱食堂さんへ行ってきました。本日僕が注文したメニューは中華そば200円、カツ丼400円になります。それではいただきます。昭和の雰囲気を感じさせる味のある外観、店内に入ると午後4時にもかかわらず焼酎や日本酒を飲んでベロベロに酔っているおじいちゃんたちで賑わっていました。何を喋っているのか聞いてみると、酔っているからかもしれませんが6割何を言っているか僕には理解できませんでした。まだまだ南部弁の知識が足りないんだなと実感しました。まず本日僕が注文した200円の中華そばは、とりあえず値段に驚き、安すぎる。値段から量が少ないのかなと思いましたが、しっかり1人前の量で、一口食べた瞬間びっくり、なんて優しいんだ、うまいと感じました。煮干しや鶏ガラ、野菜を3時間煮込んでスープを作っているそうです。40年以上味と価格を守り続けているそうです。もう一品のカツ丼は400円で、これもまたボリューム満点で、味はあっさりめで、これもまた落ち着く味。玉ねぎは厚めに切ってあって食感も楽しめて、カツも400円なのにしっかり肉厚のカツで、なんでこの価格で50年ほどお店をやっているのか不思議で仕方ありませんでした。でもおかみさんの優しさなんだなと思います。蓬莱食堂さんはずっと前から行きたかったお店で、お昼時はサルディーマンの方でいっぱいとお話を聞いていたので、なかなか行けていませんでした。しかし蓬莱食堂さんはお昼休みにお店を閉めることがないので、お昼を過ぎるとゆっくりご飯が食べれるかなと思います。食べ終わった食器は自分で流しの方まで持っていくという初めてのスタイルで、知らなかった僕は周りのお客さんの動きをこっそり監視して気づきました。蓬莱食堂さんに初めて行く方は食器を自分で片付けるようにしてくださいね。全てに驚きましたが、本当に念願が叶ったので良かったです。そしてお腹がはち切れそうなくらい食べたのに600円と大満足。初めて来る方はもしかしたら勇気がいるかもしれませんが、入ってみたら安心します。ぜひ楽しんでくださいね。行ったらぜひコメントで感想を教えてください。本日も美味しくいただきました。ごちそうさまでした。こちらメニューになります。ワンラーレンタカー、メルセデスベンツ専門のレンタカーショップ、 J リーグ、JFL 全チームファンクラブ会員様、ベンツが当日7800円から八戸に来た際はゴーゴーワンラーレンタカー。動画を見ていただきありがとうございます。ぜひチャンネル登録お願いします。